どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、今週の特旅マイルね、1月はね第4週、4週間ね、あるんですけども、今回は、特旅マイルキャンペーンとね、一緒に ANA のね、セブンイレブンのダブルマイルキャンペーンもね、合わせてね、紹介していきたいなと思います。で、特旅マイルキャンペーンはですね、毎回のようにね、言わせていただいてるんですけども、特旅マイルキャンペーン自体はですね、インターネットのキャンペーンで、まあ、本来のね、マイル数より、少ないマイルでね、利用できるっていうのが、この特旅マイルキャンペーンで、インターネットのキャンペーンとなっておりますんで、ANA のね、デスクに、電話してね、発券すると対象外になってしまいますんで、まあ、インターネットのね、ANA のサイト、もしくはアプリでね、予約から発券までねするようにしてください。で、今回の期間が1月の22日から28日が予約発券期間、搭乗期間が23日から1月の29日までとなっておりますので、その点もね合わせて覚えておいていただけたらなと思います。今回の路線もこちらにバンって出しておきますけども、この赤枠がついているところがね、まあ、本来必要マイル数が6000マイルだけど、今回のキャンペーンマイルで、3000マイルになってるっていう、まあ、おすすめ路線ですねがこの赤になっております。羽田、帯広、松山空港、那覇、熊本から那覇、あと広島から仙台、この路線がですね、まあ、一番、必要マイル数がね、まあ、本来、6000マイルのところは3000マイルということで、一番マイル数のね、差が激しい路線となっております。でですね、下の方行ってもらうと、仙台から福岡、こちらもまあ、差としては2500マイルの、差がね、本来とキャンペーンとの、差がありますね。こちらもね、おすすめ路線となっておりますね。そのままずっとしていただいた、下行っていただいて、福岡から札幌、こちらは通常マイル、ローシーズンでも7000マイル区間なんですけども、まあ、こちらもね、4500マイルということで、こちらもね、2500マイルね、減額されておりますので、こちらもまあおすすめな路線っていう感じになっておりますね。ですので今回の特旅マイルキャンペーンはですね、まあ、かなりおすすめ路線はね、まあ、多くなったっていう印象ですかね。まあ、このお得という意味ではですね。で、今回のこの特旅マイルキャンペーンはですね、まあ、いつもね3000マイル、4500マイルみたいな感じで、まあ、そんなにねこんなに分かれてこないんですよね。でも今回はですね、3000マイル、3500マイル、4000マイル、4500マイル、5000マイルっていった感じでね、今回ね、細かくね、分かれてきましたね。こんなに細かく分かれてきたのは多分初めてだと思いますね。っていう感じになっておりま す。まあ、この特旅マイルっていうのはね、本当にマイルはあるけど、まあ、お金はちょっとみたいな時にね、利用しやすいっていうのと、まあ、今週末急にね予定が飛んでしまって、ちょっと行ってみようかなみたいな感じで、まあ、気軽にね、まあ、利用できますよね。まあ、片道3000マイルからまあ利用できるということで、往復でもまあ6000マイルしかかかんないんですよね。まあ、ANA のね、マイルをね、ポイントサイトとかで、まあ、稼いでる人はね、まあ、6000マイルぐらいだったらっていう感じでね、まあ、結構幅広くね、利用することがね、まあ、できますんで、まあ、狙っていただけたらなと、個人的には思います。それでは次にですね、ANA カードの、キャンペーンですね、今回紹介ね、一緒にしていきたいなと思うんですけども、セブンイレブンで、ダブルマイルキャンペーンということで、こちら本来でね、200円で1マイル、まあ、セブンイレブンでね、ANA カードで決済すると、貯まるわけなんですけども、キャンペーンがね、1月の20日から、2020年3月31日まででね、キャンペーンが始まりました。で、今回このセブンイレブンでね、ダブルマイルキャンペーンということで、まあ、本来ね、まあ、先ほど言った通り、200円で1マイルっていう計算なんですけども、このキャンペーン中だけね、200円で2マイルが付与されるということですんで、まあ200円以上ね、利用すると、まあ 2% の還元率ということになりますんで、私がね、動画で結構紹介させていただいている、まあ ANA カードの中でもね、一番のまあ還元率になるわけなんですよね。まあもちろんセブンイレブン限定なんですけども、で、このセブンイレブンでも、ショッピングモールとかね、商業施設内に出店している店とかは、まあ対象外になる場合がありますみたいな文言が書かれてるんですよね。
ですけども、この対象外店舗はね特に記載がないんですよね。ですんで分かんないですね、どこが対象でどこが対象外っていうのね。まあ普通にあるセブンイレブンはね、もちろん対象店なんですけども、そうじゃないお店、まあ商業施設に入ってるようなね、お店はちょっとねどっちか分かんないんですよね。うん、まあ一応ね公式サイトの、お問い合わせ先みたいなね電話番号ありますんで、そこですごい使うっていう方はね、まあもう聞いてみてもらうしか、まあ手段はないのかなっていう感じですね。で、今回のね対象者なんですけども、ANA のカードっていう記載があるクレジットカードだったら、まあ全部対象ということですんで、まあこれはね本当に分かりやすくていいですねっていうことなんで、まあ ANA カードだったらどれでも対象っていう感じになります。で、ANA のね、こういうキャンペーンはね、ほとんどなんですけども、キャンペーン参加が登録必要となりますんで、概要欄にね、このキャンペーン自体の URL 貼っておきますので、利用される際はね、確実にキャンペーン参加登録ね、するようにしてくださいね。これしないとね、まあ、後からでも OK みたいなんで、確実にね、キャンペーン参加ね、してくださいね。しないと、もらえませんからね。次にですね、このボーナスマイルの、積算時期なんですけども、まあ、通常のね、マイル、まあ、決算分は、まあ、いつも通り1月から2ヶ月後ぐらいにね、付与されるということなんですけども、このボーナスマイルに関しては、2020年6月下旬ということなんで、まあ、キャンペーン自体がね、3月までやっておりますんで、長いですよね。ですので、それ終わってから付与されるみたいな感じなんで、かなり先に、ボーナスマイルだけね、まあ、付与されるっていう形になります。で、最後にね、注意事項ですね。今回のこのキャンペーンなんですけども、先ほど言った通り、ANA カードで、決済が、するっていうのが、まあ、条件なんですけども、Google Pay、Apple Pay とかにね、登録して、まあ、Quick Pay ID とかね、まあ、そういう支払い方法って、まあ、言ってしまえば、まあ、何ですか、経由した、まあ、クレジットカード払いですよね。で、クイックペイ ID もね、対象なんですけども、アメリカンエクスプレスのクレジットカードだけ対象外なんですよね。いや、これね、気をつけてくださいね。まあ、だから ANA アメックスゴールドとかね、まあ、そういうクレジットカードを持っている方は、クイックペイ ID、まあ、多分クイックペイだと思うんですけども、Google Pay、Apple Pay でね、決済したら、対象外っていう風になってしまいますんで、まあ、ここだけね、本当に気をつけていただけたらなと思います。ですので、アメリカンエクスプレスね、ANA のアメリカンエクスプレス系のクレジットカードを持っている方は、クレジットカードね、出して、まあ、決済するようにしてくださいね。いかがだったでしょうか。今回はね、トクタビマイルキャンペーンと ANA カードのキャンペーン、セブンイレブンでダブルマイルキャンペーンね、紹介させていただきましたけども、トクタビマイルの方はね、これ毎回のようにね、言わせていただいてるんですけども、特典航空券ね、取った場合、まあ普通の航空券でもいいんですけども、まあその場合はね、まあ確実に、デルタ、500マイルキャンペーンだったかな、デルタのね、ホームページに、利用済みのね、航空券、まあ特典でも普通でもいいんですけども、そちらをね、電子メールで送るだけで、まあ500マイルがもらえますんでね、こちらはぜひやっていただきたいなと思います。で、ANA のね、セブンイレブンの方のキャンペーンは、セブンイレブンでね、利用する分には、まあ還元率で 2% っていうことになりますんで、まあANA マイルをね、貯めている方、まあね、今、ペイサービスとかですごいね、クレジットカードのキャンペーンでも、まあ、いろいろね、お得っていうのはすごい乱立してる状態なんですけども、まあ、ANA マイルを貯めるという意味ではね、まあ、セブンイレブンに限りますけども、まあ、このクレジットカード決済がね、多分 2% 超えてくるって、まあ、なかなかないんじゃないかなと思いますんで、まあ、セブンイレブンの、利用に関してはね、まあ、ANA カードをね、200円以上だったらね、ぜひ積極的に利用してみていただけたらなと思います。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけると、とても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。